どうも、ですね、今日はね、めっちゃ雑談なんですけども、あれですね、ちょっとオリンパスのお話ですね。なんかついにね、噂は、金がね、ちょこちょこと出てたんですけどね、ついにオリンパスの映像事業部が、売却されましたね。されました。売却の発表ですね。売却計画の発表かな。売却が発表になったって感じですね。いやー、でもあれですよね。実際こうね、売却されるってなると、なかなか衝撃的なもんがありますよね。結構ええカメラも作ってたんでね、OMD、EM1 ね、僕も無印の方をね、無印をね、使ってたんですけども、結構気に入ってね、使ってましたよね、長いこと。まあ、売却しちゃったんですけど、まあね、使ってた、一ユーザーやっただけに、ちょっとなんか、っていうのもありますよね。でですよ、一応ね、デジタルカメラなどの映像事業を新会社として分社化して、なんかなりましたけど。一応、デジタルカメラなどの映像事業を新会社として分社化し、ファンドに売却するっていうことらしいんですけど、まあ、9月30日までに最終契約を結んで、12月31日までに取引完了を目指すっていうことですね。映像事業自体は、2018年3月期から3期連続で赤字を計上してたらしくてですね。まあもう結構ね、長いこと赤字ばっかりでね。で、一応売却先は、ソニーのパソコンですね。バイオあるじゃないですか。バイオね。バイオを、パソコン事業を買収した、ところですね。投資会社の日本産業パートナーズが運営するファンドに売却っていうことらしいですね。で、オリンパス自体は、まあまあ、このね、赤字続いてた映像事業を切り離して、内視鏡カメラなどの主力の医療分野へ投資を加速、まあまあそっちの方にね、注力していくっていう形みたいですね。で、一応、売却後も一定期間はオリンパスのブランド名は残るっていうことらしいんですけど、まあね、今後どうなっていくのかって感じですよね。ソニーがミノルタを買って、一応アルファっていうブランドは残りましたけど、何？ OMD とかペンとかっていうのはどうなるかですよね。一応しばらくはオリンパスブランドは使えるみたいなんですけど、それで何になるかですよね、そっから先が。OMD 自体なくなってしまうのか、それかまあブランド名だけ、OMD だけ残して、だずっと続けるのかっていうのがちょっと気になるところですよね。まあね、オリンパスといえばあれですよね、オリンパスといえばマイクロフォーサーズですけど、みんな、パナソニックとかね、シグマとか、いろいろフルサイズに参入してた時に、まあ、意固地じゃないですけど、うちだけは、まあ、マイクロフォーサーズ突き通すぜっていう感じでね、やってはったんですけど、そこの背景にもこういうこともあったんかなっていうのが、ちょっとね、今から言うとそういうのも考えれますよね。売却の予定があったんかなっていうのが、やっぱり。でね、マイクロフォーサーズ、もうどうなるのかっていうのもありますもんね。パナソニックもフルサイズいったし、パナソニックもね、マイクロフォーザーズから、フルサイズに移行しちゃったんで、移行、まあ完全移行じゃないですけどね。完全移行じゃないですけど、併売っていう形ですけど、まあブラックマジックとかがあるから、フォーサーズ自体はなくならないのかな。まあそのね、今回売られた売り先というか、ね、買ったところがその、どない扱うんかもわからないですしね。そうね、バイオもあれですもんね、売却されてから、まあ出てるのは出てますけど、いまいちパッとしてないですしね。まあまあね、もうノート PC はもう他の、まあ中国製とかね、あの辺が結構出てきてるから、まあバイオとはみたいな感じになってますけど、もしかしたらその新会社になってから、カメラ事業がすごい盛り返してくるかもしれないですしね。なかなかね、手ブレ補正とかも優秀ですし、ゴミ取りとかですね。ダストリダクションとか手ブレ補正とかね。結構優秀な技術が集まってるんでね。あれはあれですごいカメラなんですけどね。なんでこんなことになったのか。まあまあ、しゃあないですよね。今年入ってからね、このカメラ界隈ね。
なかなかいろんなことありますよね。雑誌が、ね、軒並み雑誌関係がね、休刊ですか？カメラ雑誌が休刊になったりとか、ね、まあまあ、この業界だけじゃないですけどね、他にもいろいろね、他の周りの業界もいろんなことが起こってますけど、うん、まあなかなか今年はね、大変なあれですね。まあなんだかんだ言うてね、結局カメラはね、もう、あれですよね、スマホが強いから、ね、こいつがね、このスマホが強いから、もうどうしようもないですよね。どうにかね、いい炭焼きができればいいんですけどね。まあ他にもまあまあね、あやめとこう、これ以上はもうちょっとあれなんでね、はい。まあ新会社になってからもね、頑張っていってもらいたいなって思います。一応ファンなんでね、嫌いじゃないんで、まあ、また機会があればね、買いたいなと思ってたカメラではあるので、うん、まあぜひぜひ頑張っていただきたいですね。あの、なくなることなく、 OMD ブランドがなくなることなく、まあ、継続していってくれたらなと思いますね。はい、ということでね、今日はそういう感じの動画です。まあほんまに雑談ですね。はい、また何かあればあのお話ししたいなと思います。それでは。アクティバイ感情ドライバー。